コン暖房が苦手な人へ、知られざる真実。エアコン暖房が苦手な理由は、その非効率な暖房方法と誤解に基づくものです。エアコン暖房は断熱性が低い住宅で特に非効率であり、足元まで暖かくならないため、寒さを感じやすいです。暖気は主に上部を温めるため、寒い足元が温まらず、不快感を引き起こします。さらに、エアコンの空気は乾燥しているという誤解もありますが、これは部屋の空気がもともと乾燥しているためです。しかし、ガスや灯油のファンヒーターと比べるとエアコンはより乾燥しています。以上の理由からエアコン暖房は特定の状況下で非効率であり、その誤解が苦手意識を生む一因となっています。床下エアコン暖房を使うことで解消できます。